態がよくわかる本著者、大野明です。今回のテーマは、税理士はコミュニケーション能力が低くてもやっていけるのかというテーマでお話ししていただきます。結論から言うとですね、税理士はコミュニケーション能力が低すぎるとやっていけないケースが多いです。理由はですね、顧問先とも事務所のスタッフともとか所長ですね、所長としっかりコミュニケーション能力が取れないとダメだからですと。具体的に言いますとですね、顧問先の解約事由ですね、解約事由の中に顧問料を月々払ってるのに何もやってくれないとか、レスポンスがすごく遅いと。しまいにはですね、全然スタッフから帰ってこないんだけどとか、そういうことが起こったりするんですよね。それっていうのは全てがですね、その顧問先としっかりコミュニケーションを取るということがですね、できないからなっちゃってるっていう形になってきます。月々顧問料を払ってるけど何もやってくれない。このケースは大概ですけど、月々ですね、顧問先と特にやり取りをですね、積極的にやることがないから音信不通になっちゃってるケースですね。月々正直顧問料をですね、安くない顧問料をいただいてるわけですから、月々ですよね、要するに決算とか納得とかそういった報告ですよね。こちらから事務的な報告がない時にも、例えばですね、来月源泉の納付があるので資金繰り大丈夫ですかとか、ね、要するに源泉を預かってますかとかですよね。今どうですかって経営状況どうですかとか聞くことって何でもあるはずなんですよね。例えば資料のやり取りがね、記帳代行やっているのであればですよね、遅い顧問先、遅いっていうかあれですよね、なかなか送ってこれない顧問先がいたら、ね、今お忙しいですかねっていう形で、ね、資料の方ね、もし送っていただけたら、ね、月々の負債表ってものが出せるんですよ。ね、で、そのために月々資料をですよね、顧問先様がですよね、送りやすい方法を一緒に考えましょうという形で、これもですよね、1月、2月で顧問先様がですよね、簡単に資料を送ってくれるわけじゃないですよ。ですので、そこはですよね、しっかり寄り添って、個々のオーダーメイドにとってですよね、どうやったらこの顧問先様が忙しい中で資料をしっかり送れていただけるのかなと。ね、要するに月々債表がしっかり作れていないと、銀行とか万が一融資があった時にですよね、素早く対応ができないわけじゃないですか。っていうこととかですよね。月々、最低でもですよね、1回は別に訪問しようとは、もし契約が月々訪問ってなっててそれ行かないのはもう論外ですけど、そうじゃなくて月々ですよね。そういう契約じゃない場合にも、私はですよね、月々必ずまずは1回ですよね、電話してお困りごとを聞くと。なければないでいいじゃないですか。ね、こちらから要するに積極的に月々顧問料をいただいてるわけですから、まずは連絡するということがすごく大事かなと思ってます。そしてレスポンスですよね。顧問先様からメールとか、特に電話ですよね。電話が来たらもうよっぽどの事情がない限りはすぐ返すと。こういうのを結構寝かせる従業員の方多いんですよね。いやいやと、24時間以内に返せばいいんでしょっていう形で、ね、4時間、5時間ですよね。もう、着信とか不在着信で見てるのに、後でかけますみたいな形ですよね。こういうのが、顧問先さんからすると、すごい苛立つ原因になってきますので、もう返せるんだったらすぐ返すと。よく言われているのが、メールとかもそうなんですけど、すぐ返せば60点の内容でいいわけですよ。もちろん結論が間違ってるのはダメですよ、全部とかで。そうじゃなくて多少の文章の文脈とかですよね。電話の荒さとかもそうですよね。もうすぐ返せば、それが60点、70点で済むんですよ。それが1日寝かしたりすると、もう120点、100点の回答ですよね。を求められるわけですよね。ですので、そんなハードルね、もともとなかなか税理士業界にね、来る方々ってコミュニケーション能力がね、運に向けて高いって方が少ないと思うので、ね、そうであれば60点、70点で済むように、もうすぐですよね。ある税理士法人さんは、もう本当スピードはクオリティだって言われてるぐらい理念に書かれてますので、本当その通りだと思います。ですので、スピードはクオリティって形で実践してください。で、あとはそうですね、従業員さんもいますので、そこのコミュニケーションですよね。そこは、要するにですね、報告ですよ、所長とかに。ね、今進捗はこうですよとか、大丈夫ですよ。その大丈夫ですよっていうのも、ただ大丈夫っていうのはダメなんですよ。要するに、今こうでいつ決算が終わりますので安心してくださいという形の結論ですよね。で、大概ですよね、そういうので1回、2回と最初は所長も温かくまずはですね信用してくれます。だけど1回、2回とそういうのをですよね、1日、2日とか予定よりかずれてきたらよっぽどの理由ですよね。顧問先様の理由っていうふうに言う人もいるんですけど、それはこちら側の過失の可能性もありますよね。
しっかり連絡取って、ね、いついつまでにこの資料くださいということを何回も何回もしっかり言ったかってことも、ね、あるわけじゃないですか。もうただ1回言っただけで、いや、全然この先から資料来ませんって人いるんですけど、それは全然ダメですね。しっかり、ね、顧問先さんもお忙しいのであれば、時にはですよね、もう特例で訪問してあげる、しっかりそこで代金いただいてもいいですよね。普段は訪問資料回収って言ってないんですけど、お忙しいようなので、こういうオプションで訪問という形で資料回収させていただきましょうかみたいな形で、そういえばいやいやと、有料まで払うぐらいだったら、ね、しっかり送るよって形でなるかもしれませんので、はい。という形で、要するにですね、やっこそ、ね、そうやってほうれん草ですよね、しっかり上司にしないと信頼をなくしますと。その事務所の中で出世がね、興味ないって人もいるかもしれないですけど、信頼を失ったらもう全然その方にですよね、仕事を投げようって気もなくなってきますので、ぜひそこはですよね、もう本当細かいぐらいでいいです。細かく、もちろんですね、なんか調べ物とかで、ね、ちょっと自分で考えてやることをいちいち聞くことはまたそれはちょっと違う話ですけど、報告に関してはもう本当ですね、しつこいほど所長に投げてももう安心しますから、それでできるようになったらもう大丈夫だよって言ってくれて、それで自分でできるようになって、ね、自然とできるようになるとそれでいいと思いますので、という形でもうコミュニケーション能力ですよね、顧問先様、スタッフとか所長ですよね、とのコミュニケーションというのがしっかりありますので、要するにですね、税理士試験ですよね、税理士を目指す方々で、要するにね、会計事務所だから申告書とか職人みたいに作成すればいいんでしょって言ったらそれは大間違いですと。コミュニケーション能力がある程度ないとやっていけませんと。もっと言えば、今はですね、採用に関しても、もう経験者よりか、もうよっぽど未経験者でですよね、しっかりコミュニケーションとか素直さとか、人間性がある方の方を重視して今、会計事務所に限った話じゃないと思いますけど、そういう形でもう採用という形で行われてますので、いや、僕は3科目持ってるからみたいな、ふんずり書いたりとか、5科目持ってますとか、ふんずり書いても、全然どこも採用してくれてないんですよって話です。ですので、しっかりですよね、そこは謙虚にコミュニケーション能力ですよね。で、どうやったらコミュニケーション能力を学べるかってことも、自分でですよね、本買ったり、セミナー行ったりでもいいですよね、自分が低いと思うのであれば、そういう形で努力することがすごい大事だと思います。私もコミュニケーション能力は全然低かったので、そこら辺はですよね、先輩とかうまくコミュニケーション取ってるのをうまくあれですよね、盗むって言い方もあれですけど、こういうふうに円滑に取っていくんだとか、顧問先様とかですよね、逆にお叱りとか受けたことを逆に次はなるほどこういう形にやるとお叱りを受けるんだ、だからこれからはこういうふうに改善しようとかって形で、現場から学んだり、ね、そういうふうにノウハウ的に読書とかセミナーで学んだりとかしてしっかりコミュニケーション能力をつけていけば、別にこれは会計業界だけじゃないですよね、どんな業界に行ってもやっていける人になると思いますので、税理士試験だけですよね、頑張ればいいって思うんじゃないですよという形で税理士に目指すならですね、はい、というところをお話しさせていただきました。では最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今後もですね、税理士業界の情報など積極的に発信させていただきますので、もしよければチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではさようなら。